それでは新潟のラインナップです。ゴールキーパー藤田、ディフェンス堀米、千葉マイケル・ジェームズ、藤原、ミッドフィルダー甲、福田、谷口、高木、星、そして初先発の高澤が入ります。そして相模原は前節と同じメンバーです。ゴールキーパー竹重、ディフェンス木村、白井、藤原、ミッドフィルダー川上、鳴岡、小玉、石田、安藤と、そして藤本、そしてワントップには沢上が入ります。今日の試合、甲がダブルボランチの1人に入っています。中段ここが前を向く、シュートを打っていく、強烈なシュートになりました。谷口、このボール相模原が回収します。縦にいいボールが入りました。鳴岡、ターンをして裏に抜けて沢上、シュート前、こぼれて、まだある、藤本を浮かせた、決まった、相模原が先制。藤本の巧みなループシュート、ゴールに吸い込まれていきました。前半の29分、相模原先制に成功。この縦パスが最高でしたね。でここで鳴子がターンして、慌てずに時間を作って、相手の千葉の頭を越すボールを、狙ったのがたまたまグラウンダーになったと思うんですけど、その次のボール、この距離感が次のボール次のボールを拾えてて、最後はここはファールを取ってもおかしくないようなシーンではあったと思いますけども、このこぼれに安藤が反応できるというのはまずいいですし、藤本は本当にうまいなというここでボールをまず拾えたことで、ここでコントロールして状況を見て、そこに狙い通りの優しいボールを、こうリトリート、基本リトリートチームに先制を許すとどうしてもこう前がかりになったりしがちですけども、ここは星です。高澤動き直して、高澤は越えてこぼれたところ、シュート打ってくった、決まった、新潟すぐに追いつきました。前半の32分、福田が中央でこぼれ球狙っていきました。本当シンプルにワンツーサイドバックが出てきてたの でこのクロスね、ニアを固めている背後にクロスで、高澤がこのボールに、高澤がまずターゲットになって、その後ろの谷口、このパッケージが一つ効いてたのと、その間に福田が先、この前もありましたよね、はい、長いボールを入れてそのセカンド広い位置まで福田が行ってると、で最後はこう跳ね際をショートバウンドで狙うと、裏を向かって藤原、拾いました、星、福田、藤原です。ニアに高澤、ニアに来た、飛び込んで決まった、新潟が逆転ゴール。谷口ファーサイドで詰めていました。谷口今シーズン10得点目、2桁得点に乗せました。高澤の動きが効いてましたね、この時は、はい、拾って高澤、高木、切り返して高木、右足、竹重がよく整備しました。まだこぼれている、クリアしていきます。この反転力がさすが高木だなと思いましたけどね。相模原のは鳴岡も川上もイエローが出てますんで、少しこうインターセプトのパワーは少し落ちるかもしれないですね。ファーサイド谷口、ここもファーサイド谷口がヘディング狙っていきました。そうですね、高澤ターゲットっぽく見せかけてその後ろですから、相模原の藤原雄大もこうだんだんそこのケアがしっかりしてきましたよね。時間を空けて狙っていった、壁に当たった、まだこぼれている、倒れますが笛はありません。有利粘ってマイケル・ジェームズ奪いました。ただ鳴岡粘る、再び有利のもとへ、新潟はここはしのぎました。逆転勝利に成功です。ホームビッグサンデー勝ち点3を獲得しました。これで勝ち点を50に上乗せです。オリンピック中断明け再開後初勝利となりました。